皆さん、こんにちは。国立天文台天文情報センター長の山岡仁と申します。今日は星の見え方について、学んでみたいと思います。普段見上げる夜空にある星、その星が同じ日、同じ時刻でも観察する場所によって見え方に違いがあります。どのような違いがあるのか、その違いを見ていきましょう。これは私たちが暮らしている地球です。この上が北、南が下というふうになっています。この地球の上と下の真ん中、このことを赤道と言います。この赤道の上にいる人、それから上側、つまり北に住んでいる人、そして北側、つまり南側に住んでいる人、それぞれがこの星座、オリオン座ですね。この同じ星座を見るというふうに考えてみましょう。同じ日、同じ時刻で別の場所からオリオン座を見たとき、それぞれのところからどのように見えるのかということをまず見てみましょう。これは先ほどの三つの中の真ん中、赤道の近くから見たオリオン座です。オリオン座どこにありますか？この赤い枠に囲まれたところにオリオン座があります。この赤道近くから見ると、オリオン座は横向きになっています。その時の高さは、今、地平線と真上の真ん中ぐらいでしょうか。では、同じ日、同じ時刻で、ずっと北の方から夜空を見上げると、どのように見えるかを見てみましょう。これは随分北の方ですね。その北の方から、オリオン座を見た様子です。先ほど見たオリオン座どこにあるかわかりますか？赤枠で囲まれましたね。向きが縦になっています。また、地平線に結構近いですね。これは随分北の方から見ている。そのためですね。さて、今度はまた逆に南の方から見ることを考えてみましょう。今度は随分南に来ました。チリの南の方かな。そこから見ると、やはり同じ日、同じ時刻なんですが、オリオン座どこですかね。ここにありますね。北と同じ縦向きなんですが、よく見ると上下が逆さまになっていますね。北の空に見えるということになります。この3つの場所から見た違いは分かりましたでしょうか？何より向きが大きく違いますね。こうして並べてみると違いがよく分かります。一番左が北半球から眺めたとき、真ん中が赤道の近くから眺めたとき、そして右側が南半球から眺めた時になります。同じ日、同じ時刻でも、地球の北から見るのか、赤道から見るのか、南から見るのか、という観察する場所によって、同じ星座でも高さや向き、見え方が随分違うということが分かったでしょうか。さて、地平線の下で見えない星空
というのがあることに注意してみたいと思います。まず、この北に住んでいる人から見ると、こういう方向にある空というのは、地球に隠れて地平線の下で見えないことになります。地球が自転して、いろんな方向を見ても、こういう方向は見えないんですね。また逆に南にいる人からは、こういう方向はやっぱり地球に隠れて見えません。さあ、その結果、日本では見ることのできない空、また南の方では見ることのできない空というのが出てきます。左側の写真は南米チリにあるアルマ望遠鏡という、望遠鏡のある場所。この下に写っているのがアルマ望遠鏡ですが、そこで撮影した星空です。左の方に見えている明るい2つの星が、ケンタウルス・ザ・アルファ、ケンタウルス・ザ・ベータという星です。ケンタウルス・ザ・アルファは、太陽のお隣の恒星ということで有名ですね。また、ここにあるのは、南十字星、南十字座です。そして、ここに雲のように浮かんでいるのが、大マゼラン雲。この下の方でちょっと小さく、やはり雲のように浮かんでいるのが小マゼラン雲です。他にこの辺りに見えているのは本当の雲です。雲と、大マゼラン雲、小マゼラン雲、また天の川と、とても似たように見えますね。でも大マゼラン雲、小マゼラン雲、そしてケンタウルス・ザ・アルファ・ベータや南十字星というのは日本からは見えない星なんですね。また逆に日本からは簡単に見えるけど、このアルマに行くと見えなくなる星というのもあります。この右側の写真、ちょっと3つの点になってますが、この、3つの点で見える、ここに有名な星の並びがあります。北斗七星ですね。この北斗七星から伸ばしていくと、ここにあるのが北極星です。北極星から伸びる小さな柄杓の形、これ小熊座ですが、この北斗七星は実はアルマ望遠鏡のあるところからも北にギリギリ見ることができます。でも、この小熊座はアルマ望遠鏡のあるところからは全然空に登ってこなくて見えないんですね。さて、ここまでは北から南に観察する場所を変えると星の見え方が違うということを見てきました。では、今度は同じ時刻、同じ瞬間でも東西に場所が変わると星は、空はどう違って見えるかということを考えてみましょう。地球は、北極と南極を通る線、地軸と言いますが、この軸を中心に1日1回転しています。太陽がこの枝と左から当たっていて、左半分が昼、右半分が夜ということになります。で、地球が自転するために、太陽が昇って沈む間が昼。太陽が地球の向こう側にある間が夜ということになります。日本に太陽の光が当たっているとき、つまり日本の昼間、これ、12月24日の13時というタイミング、つまり、お昼の1時ですね。その時に空がどう見えるかっていうと、もちろん、空が明るくて星は全然見えないわけですね。では、この瞬間、ハワイはどのような様子になるでしょうか。地球の様子を見るとハワイはなんか暗く見えますね。
では空はどのような様子かというふうに見ると、西の空がちょっと明るいから、これは夕方ですかね。太陽が西に沈んだ後、だんだん空が暗くなってきて、星が見え始めている。そういうタイミングになるようです。それでは今度は、先ほども出てきました南米チリ、国立天文台も運用に参加しているアルマ望遠鏡があるところに移動してみましょう。これはとても暗そうですね。空の様子はどうでしょう。満天の星空ですね。星がたくさん見えています。真上に近いあたりにオリオン座がまたひっくり返って見えますね。さあ、このように、同じ日、同じ瞬間でも観察する場所が、東西、つまり時間が違う場所という言い方をしますが、時差があるところに行くと、ハワイでは夕方、チリでは夜中にあたるということになります。同じ日、同じ時刻の空ですが、南北に観察する場所を変えると、星の見え方、星座の見え方が変わります。一方、東西に場所が変わると、時差があって、昼だった場所もあれば、別の場所は夕方に、また違う場所は夜になるというふうな違いがあって、星が見えたり見えなかったり、する。そういうことになりますね。今度、オンラインで世界のいろいろな場所をつないだ観望会を行います。ぜひ、画面上で空の違いを自分の目で体感してみてください。はい、これで、このビデオメッセージはおしまいです。さようなら。